辺り良い眺めだろう。この峠からの眺め、幼い頃暮らした日立の国を思い出します。日立か、遠い国よの。飛鳥に来てわしに会おうと。不思議なご縁。共に新しい国づくりを目指そうとはの。はい。さあ、松庵先生がお待ちぞ。南淵の松庵先生。おお、これは見事様。松庵先生、鎌足を連れてきました。中富の鎌足と申します。神田殿か、民の学堂で学ばれているとか。イルカ殿と共に。そのイルカに対してこの鎌足も我と同じ気持ちを持っているそうです。巫女様はもうお話になりましたか。はい。天に二つのな日なく、国に二人の君なし。今の蘇我氏の横暴ぶりは目に余るものがございます。死曰く美人同じからなれば愛ために計らって、巫女様良き出会いをなされた。およそ祭りごとには正しき断りがある。今のよりは誠意がない。力あるのが祭りごとを行っている。旅は苦しみ、世は不愛する。だが太一の身はそうでなかった。私は誰もが安らかに暮らせる大和の国を取り戻す。太一は私にそれを倒された。だがイルカは怒るが遅い。太一の御子山城の大江の王様を死に追いやった。この横暴ぶりを許しておくことはできませぬ。もはやイルカを倒す以外に道はないと。何やつ。ちょっと何も聞いてまへん。わしらイルカさん倒すやなんて。それ言うたらあかんのじゃ。お主ら蘇我の患者か。キリストルぞ。違います。わしらただの小役人です。役所の者か。役所の者でございます。小役人か。はい。リコ様、よしよ、ちょっと聞いてただけ。それもそうだな。ああ、許しちゃった。お前たち、うわあ、おお、助けろ。わし家に年下おじいとばいでまんねん。それにわしまだ嫁はんもろてへんし。どうか助けてくださいませ。何を言っておるのだ。二人とも新しい国づくりに働いてみる気はないか。え、助けてくれはるんですか。それやったら何でもさせてもらえまんがな。何でもって。よいか、イルカを切るのじゃ。イルカ様を切る。よろしおま。え、国のためでしたらやらせていただきます。そうか、やってくれるか。それでは鎌足、詳しい守備のほどは私の屋敷で。はい。松庵先生、今日はこれで失礼いたします。巫女様、早まってはなりませんと。よくよくお考えくだされ。イルカ殿とで話せばわかるはず。しかし松庵先生。巫女様、人は皆共に生きております。皆のことを忘れず、大和の国をこの飛鳥を頼みましたぞ。はい。鎌足殿。はい。巫女様をお助けするのじゃ。はい、松庵先生。鎌足、松庵先生はあのように言われたが、もはや決行するしかない。手はずはどうなっておる。はい。何わずに百済高貴に新羅より水着物が参っており、飛鳥にて三冠朝貢の儀を執り行うよし、もう出るということにします。なるほど、偽りの儀式か。はい。全てこちらで仕組んだ儀式でないと陥れることはできません。しかし用心深いイルカのこと、腰に刀を帯びてくるに違いないぞ。ザレ物を使い、大黒殿に入る前に外させましょう。次に上評文は石川のマロ殿に読んでいただく。これを合図に、勝丸、そちらが切りかかる。はい。小丸はどうした。それがどこ行ったものやら。大丈夫だろうな。
それはもうあの日以来巫女様のお手伝いができると毎日はしゃいでおりましたので、お前たちの働きがこの大和の国を変えていくことになるのだ。はい、巫女様には事の成り行きを見守っていただきます。私は弓で援護いたしましょう。ことが成就いたしますれば飛鳥寺に陣を構え恵美子らの反撃に備えるという手はず。それで時は、はい、巫女様僕が大変痛い。困る、お前何しとったんや、お前に。昭和先生が、南口の昭和兵がどうしたのだ。昨日の夜朝風の昭和先生の寄りに続現れて。何、先生がどうかされたのか。先生がお亡くなりになったと。なんだと、先生が。一体どういうことだ。大和の綾野あたいとかいうもんらが後ろにあっという間の出来事やったと村人らが泣いてました。何故昭和先生を殺めではなる。己いる亀狂ったか。巫女様、お待ちください。早まってはなりませぬ。昭和先生の言葉をお忘れになりましたか。村人にとって昭和先生は生きる希望であり光でした。今民は苦しみの淵におります。これを救えるのは巫女様以外にございませぬ。美しき者は正義なり、正義を慕う心なり。巫女がこの飛鳥を救うのです。昭庵先生は今もこの中にしっかりと生きておられます。昭庵先生、川谷、昭庵先生の無念を晴らさねばならんぞ。時を早めるのだ。はい、6月12日がよろしいかと。鎌谷頼むぞ。いよいよ時が来た。昭庵先生に学んだ律令国家を、聖徳太子の理想とされた国を今作るのだ。はい、巫女様。ははー。